松井直樹と申します。仕事は幼稚園のね、経営と、まあ理事長園長をしてまして、で、TAっていう心理学の国際ライセンスを持ってます。世界中で心理学を講師えるね、資格、まあ日本で初めて資格取ったね。かっこいいやろ。日本で初めて。よう来たな。久しぶり。こうやって出るの。結構久しぶりです。おお、で、どんな感じ聞いて。 数字系始めはもうちょっと出たけな、卒業で。なんか、その辺歩いてる人を見るのを見せずにやったから。なんか不思議な感じ。ね、まあ、シャグドン出たら、まあ別にどってことなかったりもすんねんけれどもね。まあそういうこう心理学で、まあ、例えば治療とか。で、私の場合は教育という分野での資格ですので、まあ治療とかはしないですけれどもね。 少なからずともなんかのね、まあ、参考になればと思います。で、最初簡単に、まあ、TA ってね、もう何回かこうやってますので、知ってる人もいてはるんで、簡単にね、しておきますけれども。<笑> TA ってね、トランザクショナルアナリシスって言いますけど、今何時？ あ、これ時計あんねんけど。っていうふうにこう言うてくれたんですね。刺激出したんです。それに対して、わかんないって言うてくれた。ここにあんで、言うてたら、時計見て、6時40分、お母さんも6時40分で助け舟を出して、こういうの、関わり、関わり、刺激、関わりなんですけれども、このこう刺激と反応のことをトランザクションって言います。 トランザクション。で、この交流と言いますけども、これを繰り返したのをコミュニケーションって言うんですね。で、この人との関わりから分析するので、トランザクションナルアナリシス、頭頭文字を取って TA って言います。個人、カップル、家族、組織など、が成長するためのシステマティックな心理療法の一つってありますけれども、いわゆる心理学です。心理学。 で、心理学って言うたら、なんか人を分析するように思うんやけれども、この心理学は自分と向き合う心理学です。自分のことが分かると、人のこともよう分かってくるっていうね、そんなような心理学なんですけれども、この TA の特徴とありますけれども、アメリカの精神分析、エリック・バーンという人がね、作りました。 1950年初期に草案。 以後、人間の行動のまとまった理論として飛躍的に広まって活用されています。日常生活の諸問題から、重病精神患者まであらゆるタイプの治療のシステムとして活用されている。今はアメリカ、ヨーロッパ、日本、オーストラリアも全世界中にね、広まっています。で、その分野ですけれども、1番、臨床心理療法でありますけれども、これは例えば日本で言うたら、ドクター、医者か臨床心理士でないと、このね、1番の資格は取れません。 私は違いますのでね、これは取れます。2番目、カウンセリングってありますけれども、世界ではカウンセリングというのは1対1での治療をね、カウンセリングと言います。これもドクターとか臨床心理士のような、そういう人しか取れませんけども、私は3番目の教育という分野で資格を取ってるわけですね。で、4番目に企業組織っていうのは、これもね、いけます。企業組織もいけます。で、 TA の目的でありますけれども、自立って書いてあるんですね。 自立っていうのは今ここで自分の持っている力を発揮したいわけですね。問題を解決したいねんけれども、これの反対がハマるっていうんですよ。ハマる。で、これハマるっていうのは小さい時にいろんなことを決断してるんですよ。幼児決断で、小さい時の問題解決方法にピュンと一瞬にはまっちゃうんですね。今いくつとか聞いてもよろしい？50。50言ってたの。え？50？ 50。50。50、50、50、51。そうですね、はい。まあ、どっちでもいいんだけど。50の癖してハマったら、3つか4つか1時ぐらいにピュッてハマるんですね。ね、これハマる時には、ストレスがかかるとハマるんです。最近ハマったことある？そうですね。どんな時？どんな時やったかな。いろいろあった時に。ね、いろいろ。かなり閉じこもりますね、私は。かなり閉じこもって。かなり閉じこもってしまいますね。ね、私はね、最近思いっきりハマったんですけども、
松原市で教育委員をしてるんですね。で、小学校とかの先生にもいろいろ教えてるんですけども、そこで小学校の先生に教えたらクレームが来たんですね。なんでよあるんですよ、小学校の先生とかクレームが来おるんですね。で、食に関することなんですけれどもね、私たち食の講演会もよくするんですけれども、その食の話がひどいとかっていうのでクレームが来た。で、次の小学校でやる前に教育委員会の人が来て、先生この話やめといてとか、こんなんがあってって言うと、とかと思うわけ、俺はそんなつもりで言うたんちゃうでとかと思うねんけどもね、なんでそんなこと言われなあかんねんと思うとハマるんですね。小さい時に牛乳こぼしたやつって言うたらわかるかしら。牛乳こぼして、覚えてへんかんないわ、そんなつもりはないねんけれども誤解されたりするとハマるんですね。そうすると3つか1つか1つぐらいになっちゃう。で、何事やの、ちょっとそいつ連れてこいよ、ちゃんと話するわとかってなったりするわけですよ。別にそんなに怒らんでもいいんですけども、ただまあこういうことをしてるんで、そうなってる自分をもう客観的に見てますんで、こうやねんな、分かった分かったって言えへんわってね、無理やりそんなことを言うたったら、その人も困りはるんで、もうええわって言ってね。でそれでレクチャーをこうずっとまた普通にこうやってたんですけども、まあ表面的には普通なんですけども、ちょっとおもろないんですね、自分の中では、ね、ちょっとプチハマってるんですけれども、でもまあちゃんとできるんですけども、そんな風にこうなんかこう自分の思い通りになれへんかったらピュッとハマっちゃうんですよ。ピュッとハマっちゃう、ね、それ小さい時にいろんなことを決断してる、ね、そんなことがあります。で、そういうことが分かるとまた元に戻れるんですね。50歳に戻れます、はい、そういうふうにピュッと50歳に戻れますんで、誕生日いつ？5月。もうすぐな、51やそうです、はい、51、同じ年だな。あ、そうですか、私も5月なんです。あ、5月が一緒やね。年も一緒。40、あ、一緒です。でもうそれだけで仲良くなれる、あんまり余計なことを次に言いそうなったら自分で、しっかりこう自立するね。そのために気づきの能力、自発性の能力、親密性の能力がいります。気づきっていうのは自分に気づくんです。中村先生だっていうのは自分の考え方、思考、それから気持ち、感情、そして行動、どんな行動をとるかっていうね、それに気づいていくと、分かる。自発性、自分化、親密性って、人との、ね、関係ですけども、こういったものをする。だから人を変えるんじゃなくて自分が変わる、これ主体変容だと思います。ね、過去と他人は変えられない。変えることができるのは今ここの自分と未来だけで、自分を変えていこうというね、そんな心理学なんですね。人を変えようってね、よくあるのが勉強し勉強しって言いました。勉強しって、宿題しは言われた。宿題しって言われた。宿題しだって言われた。で、やった。勉強しろは言われた。だから宿題しって言われてやった。やるのがあったり、応援って感じだったら、小学校の時は。ほんならやったんや。ほんならちゃんとこうね、素直に受けてやってくれてるから、それでいいんですよ。ところが、勉強しで、一個もやれへんやつがおるんですよね。やれへん。にもかかわらず、勉強せとかってね、やんねんけど、それは人を、子供を変えようとしてるから、あかんでて、結果全然変わってへんやろ。子供変えようとしてもあかんで。それよりも、自分が変わるというね、そういうのをこう主体変容。これが、ね、非常に大きなテーマになりますね。で、TA の哲学ってありますけども、人は OK、存在ですね。人は OK、 考える力がある、運命は変えられるっていう、そんな考え方で、ルールがあります。一応心理学ですからね、一番この中で、したいのが4番目に書いてますけど、守秘義務です、ね、守秘義務。いきなりね、堀さんやったかな、ね、お母さんが、娘と息子がとかって言い出しましたけれども、そういうのが、堀さんのところの、子供2人なんか変やでとかって書かれたら嫌じゃないですか、ネットとかに。そういうのはなしよというのがこの守秘義務です。ここでやってることはここだけの話を出ないと、自分を見つめて、私ってこうですって言えないじゃないですか。です
から、ここは安全な環境でいたいので、どうぞ守秘義務っていうのを守ってくださいよ。でそれから2番目にパスの権利ってあります。で私いろんなこと聞きます。どうですかとか聞きます。言いたくないことはパスで結構です、ね。言いたくないのに無理やり言わされたらもう嫌ですからね、言う準備がまだできてないことはパスで結構です、ね。けれどもせっかくこのね、ご飯食べた、食べました。食べたんや。俺腹減ってんねんけどな。ね、食べたいんだね。ええわ。お腹ペコペコやのに頑張ってね、この時間に来てるんですから、しっかりね、勉強しましょう。ね、積極参加ね。それから、相互尊重ってこととかありますけどもね、まあ、そんなことをこうね、まあ、持っていただきながら進めていこうということです。これがね、まあ、TA の簡単な説明ですけれども、今日はね、その中でもストロークっていう理論をします。ストローク。でね、心の栄養、刺激、関わりっていうんですけれども、この中に、独房に入ったことがある方は、入ってないね、独房ね。刑務所です、いわゆるね、刑務所のテーマは何かというと、ストロークのシャットアウトなんですね。オウム真理教ってありましたでしょ。あれはコンテナの中に閉じ込めたんですね。で、出たかったら、言うこと聞けってね、朝原か将校先生に消えせとかって言うわけですね。ご飯はくれるんです。ご飯はくれんねんけれども、人との関わりをこうシャットアウトするんですね。押し入れに閉じ込められたことある方いてます？前に聞いたな。押し入れに閉じ込められるっていうのはストロークのシャットアウトなんですね。これ、すっごく怖いんですね。でね、例えば赤ちゃんにミルクこうやってあげます。こうなんかベッドの上でね、でこっちでね、スマホ見てるんです。こないしてこう子供を育てたら、まともに育つと思います？いかんよね。体の栄養を与えてても、心の栄養を与えてないんです。心の栄養って何かって言ったら、スキンシップ、ここに肉体的と心理的ってありますけども、刺激とか関わりやねんけども、こうね、おいしいかとか言いながらね、抱っこしながら、目を見つめ合いながら、言葉をかけながら、この刺激がないと、そういう関わりがないと、ちゃんと育てへんわけですね。育てへんわけです。で、このストロークは生存に不可欠。なんか嫌いな食べ物ある？何が嫌いなの？イクラです。イクラ。イクラ。嫌いなんや。ね、今日忙しかって、朝から何も食べられんかってんな。家に帰ったらな、いくらしかない。食べへん。絶対食べない。うん、絶対食べへん。次の日もな、うわ、こんな時間になって、ってもう食べられへんかって。2日目、な、家に帰ったら、ね、いくらしかない。2日目、どうする？お母さんに怒れば、それでいくらしかない。いや、ないんです。もう誰に言うても、いくらしかないんです。食べる？食べる？食べません。食べへんねんな。その次の日、ぐわーいってな、3日目な、家に帰ったらな、俺どこまでこう行かなあかんねんと思うねんけどな、いくらしかない。な、こう、もうしゃあないから食べたりするやん。食べるかもしれない。なんで食べんの？お腹空いてるし、そのまま行ったら死ぬやん、食べへんかったら。だから、食べるんですよね。普段、例えば、インスタントラーメンとか食べへんとかね。そんな人見てると思うんですけども、もうそれしかない、もう腹ペコペコでそれしかなかったら、そんな時にグワーって食べちゃうんですよ。うまかったりするね。腹ペコペコで食ったっていくらうまいかもわからないで、ね、うっちゃうまいかもわからないね。これ食べ物、体の栄養です。で、心の栄養もこう食事と一緒で活動するとなくなっていくんですね。心の栄養、朝目が覚めてしんどい時には体の栄養がないか心の栄養がないか、どっちかなんです。心の栄養。で、心の栄養もこういっぱいやった方がいいんですね。いっぱいやった方がいいんです。で、これは人と人との関わりからやってくるわけです。人と人の関わりからストロークをもらうっていうんですけども、ストローク、心の栄養を充電していきます。でね、スーザンというね、話があるんで、これから、ちょっと減ってみようかな、そしてね。ストローク。ね、この刺激がないとね、生きていけないんですね。刺激、人との関わりがないとね、
背骨がね、どんどんね、萎縮してくるんですよね。マターナルディプリベーションシンドロームって言うんですけど、まあ、スーザンね、これアメリカの女の子ですけれども、この話は実際にあった話で記録映画としても残されています。母親からの肉体的なストロークって、これスキンシップっていうやつです。スキンシップね、が欠乏したため、発育異常を期待してしまったスーザンという女の子が病院において肉体的ストロークを十分に受けて第二の成長のチャンスをつかんでいくので、記録映画の題名はセカンドチャンスになっています。スーザンが父親に連れられて病院に来たのは1歳10ヶ月の時でした。普通の発育の状態ならもう上手に歩き回ったり、言葉もかなり話せるようになっているはずです。しかし入院当初のスーザンの体重は 6.75キロ、身長は71センチで、これをアメリカの乳児の平均値と比較してみると、体重は5ヶ月時、身長は10ヶ月時に相当するものでしかありません。もちろんスーザンは歩けません、ハイハイ、それどころかハイハイすることも片言をしゃべることもできなかったのです。おまけに誰かが近づくと泣いて尻込みをして、抱かれたり触られたりするのを嫌がっている状態でした。あの、ちっちゃい子供を触られたり抱っこされるの嫌な子っていうのは、ちょっとやっぱり何かあの SOS とか危険なところがありますね。いろんな医学的な検査の結果、スーザンの体には何も異常はないということが分かりました。つまり骨の異常とか内分泌の異常とか、医者が考えられるような発育不全の原因は何も見つからなかったのです。医師たちは当惑しましたけれども、ひょんなことでその原因が分かったのです。それはスーザンが入院してから3週間も経つのに、一度も両親が面会に来ないという事実からでした。そこでソーシャルワーカーが両親のところを訪ねました。そこで分かったことは、スーザンは教育のある若い両親の最初の子供として生まれたのだけれども、期待されて生まれてきた赤ちゃんではなかったので、何かにつけて邪魔者扱いされ、母親からも父親からもほとんど面倒らしい面倒を見てもらえなかったという状況でした。その時スーザンの母親は、あの子反抗期で抱かれるのが嫌なんです、むしろ放っておかれる方が好きなんですよと言い、さらに、私あの子嫌いです、もうこれ以上あの子の面倒は見たくありませんと言うのです。そこで病院ではスーザンの病名を母性的愛情欠乏症候群と名付け、発育不全の原因は母親のストロークが欠乏したからだと判断しました。病院の医師たちはボランティアの看護師を募って、その人にスーザンの母親代わりをさせることにしました。代理の母親は1日に6時間つきっきりで抱いたりあやしたり、肉体的心理的ストローク、例えば微笑むとか名前を呼ぶとかね、そんなようなこの肌と肌の触れ合いがない刺激関わりです。肉体的心理的ストロークを与え続けました。また代理の母親だけでなく、医師をはじめとする病院のスタッフもスーザンにはなるべくストロークを与えるようにしたのです。数週間のうちにスーザンは抱かれることをさほど嫌がらなくなり、泣き叫ぶことが少なく、なくなって、むしろ少しずつ反応さえ示すようになってきました。そして2ヶ月後には体重は 2.7 キロ、身長は5センチも伸びたのです。運動機能も情緒も驚くばかりに発達し、ハイハイができるようになり、知らない人にも怖がらずに接することができ、自分が遊ぶためのおもちゃやいろんなものに対しても興味を示すようになりました。それから数週間後、あのハイハイもできなかったスーザンが一人で病院の廊下を歩き出すことができるようになったところで、映画は終わりになります。スーザンのケースはストロークが欠乏して、ストロークの飢餓状態、もうお腹がピョコピョコみたいなもんですね、なってしまった恐るべき結果を示しています。人間は無視されてストロークをもらえない状態、マザーテレサの話ですね、マザーテレサは愛の反対は無視無関心ね、無視無関心やってね、アホー言われてても関わってもた方がいい、ね、そうすれば脊髄が縮まんで済むんですね。人間は無視されてストロークをもらえない状態、つまりストローク飢餓の状態に追い込まれることを本能的に恐れています。よく父親との触れ合いがあまりない子どもはわざわざ叱られるようなことをやりますが、これはたとえ叱られるようなことでも全く無視されてしまうよりはマシだからなのです。叱られるようなストロークのことを否定的なマイナスのストロークと言いますが、チクチクした嫌なマイナスのストロークであっても、それさえあれば脊髄の萎縮を起こさないで済みますし、全く関心を示してもらえないストロークがない状態よりはマシなので、無意識的にそれを求めるようになってしまうのです。やるんですけども、
私がこう20年ぐらい前にこの勉強してた頃に仲間でね、ブティックを経営してたあの経営者がいてるんですけども、その女性がうちの子おかしいの、なんかちょっとおかしいのって言ってたんですよね。もう仕事立ち上げて忙しい時で全く子供に関われへんかったんやけれども、このストロークの勉強して、もしかしてうちの子脊髄縮んでんちゃうかっていうか、なんかで病院連れて行ってレントゲン取ったら手のね、骨がこの真ん中ぐらいまでしかなかったって言ってましたわ。なんか骨ってこれぐらいまであるような気するやん、こうね縮んでたんですよ。だから勉強してる仲間の息子さんがその辺になってたんです。だから発育不全とか知恵遅れとかそんなんなんねんけども、要は関わりがないとそうなっちゃうんですね。でそうなの嫌やから、例えばいやー可愛いって言われたいねんけども言うてくれへんから、悪いことしてあんた何してんの、じっとしてください、怒られたりするんですね。それでもいいんです。無視されるようは関わりがありますから、関わりがありますから。ただね、体にマリモばっかし食べます。例えばいくらばっかし食べますよね。そうすると絶対病気になるやん、ね、インスタントラーメンばっかし食べたら体が病気になる。だから心に悪いもんばっかし持ってたら心が病気になるんですね。心が病気になる。でこの生存に不可欠なんやけれども、肯定と否定があるんですね。体にいいものとかおいしいもの、こっちは体に悪いもの、ね、まずいものとか、ストロークでいうと、ここ心にいいもの、心地いいもの、それから、心地悪いけども、痛みを感じたりチクチクするやつやねんけども、刺激としてはあるわけですね。何やってんのと怒られたりとか、ね、ダメやないのって言われてると否定的なストロークになると思うんですけども、コミュニケーションの経験は相手にあります。例えばこう握手してもらっていいですか。あんまり若い子とこう酔いがんかったんで51に本当はこっち行きたかったんやけども、こう握手してます。で、はい、すいません。でこれでね、いやー嬉しいと思うか、このおっさん何してんねんどっち。嬉しい、あ、そうですね、嬉しいね、嬉しいに決まってるやんね。もうね、松井先生に出入りしてもだから1週間でやらわんとことかと思ってくれたらありがたいんですけれども、これ私はええと思ってやったんですけども、それがいいか悪いか本人の問題。おいしい、いくら手に入ってん言われてもそんなんいらんやん。全部決定権、食べ物と一緒で相手にあるんですね。だからこっちがいいと思ってやっても、もしかしたらその人にとってみたら否定的な関わりになってるかもしれません。これが難しいんですね。で、このストロークね、大体まあどんなものかっていうね、例題がありますから、ちょっとこれね、見ていただきますね。身体的、言語的ってありますけれども、これ身体的が肉体的なストロークです。で、言語的が、心理的、精神的なね、そんなストロークで、それぞれプラスとマイナスがあるんですけども、これ代表的なやつです。決定権は相手にあるので、これが必ずしもそうとは限りませんけれども、こんなもんね、例えば頭を撫でる、握手する、おんぶする、頬ずりする、抱っこする、背中をさする、肩を抱いてやる、ね、背中がかいねえよな、かいだろうって、だからプラスのストロークになると思うんですけども、こういうなんか多分、スキンシップ、肉体的な、ストローク、ね、とても大切なんですよ。マイナスは、殴るとか尻を叩く、積んでいる食事を与えない、厚着をさせる、気を据える、廊下に長時間正座させるとかね、これ、要は体に痛みを感じるようなものはマイナスです。でね、私のね、先生、心理学の先生、バル・ガーフィールドっていう女性です。今も90ぐらいのおばあちゃんなんですけども、20年ぐらい前ですね、勉強を始めた時にね、バルをアメリカから日本に呼ぶわけですよ。でそれを迎えに行くわけですよね。そしたら韓国にこう降り立つでしょ。そしたら、私迎えに行ってたら、彼女はですね、私を見つけるなり直樹って言うんですね。ちょっと 何を言うねん。それ精神的なね、この言語的なストロークですけど、私してみたらもう否定的なんです。それだけ違うんで、韓国でみんな見てる前で、私まだ30そこそこの時ですよ、まあ、向こうはまあ70ぐらいかな、もうどう見てもおばあちゃんですけれども、ハグされるんです。ちょっと待てよって、もう固まってるわけです。何すんねんこのおばあんとか思うんですけども、もうハグされるのは、私にはその時は否定的なストロークやったんですけども、もうずっとされるから、その人慣れてくんねんな、これ。
で、バルもそれせいになったら、それしてあげたら喜ぶの分かりますから、もう今となってはもう どいつでもどこでもこうハグはできるんですけれども、最初にされた時にもう観光とか人の前でもすんなよとかと思ってね、これ決定権私にあるんです。バルはええと思ってやってるんですけどもね、まあ、それをやり続けていったらね、変わるのかななんて思いましたけども、この言語的心理的なストロークね、刺激関わりですけども、人を褒める、微笑みかける、名前を呼ぶ、挨拶、言葉をかける、認める、意見を尊重する、礼を言う、じっくり話を聞くとか、こういうのがプラスになるだろうというね、サンプルです。で、悪口を言う、罵倒する、嘲笑する、叱る、皮肉を言う、返事をしてやらない、ね、聞こえないふりをして文句を言う、欠点を指摘して非難するとかね、これ悪いんじゃないんですけど、この、否定的なストロークが必ずしも悪くないです。ダメでしょっていうのは否定的なストロークで、いい場合もあるんですけどもね、こういうのは否定的です。こんなんばっかしもらっているとやっぱちょっとしんどくなりますよね。条件付き、条件付きっていうのは行動に対する、ね、ストロークですね。100点取ったからご馳走してあげる、よく勉強したから自転車買ってあげる、お前は素直だからパパ好きだよっていうのは、まあ、多分プラスになる。で、条件付きのマイナスは、勉強しない子はママ嫌い、これ勉強しないことに書いておいてもらいたいんですけども、勉強しないことはママ嫌いよ、お前はハキハキしないからダメな子だね、なんだ、これ存在のね、否定になるの、これダメなんです、存在の否定はね、お前ハキハキしないことは嫌いとか、ハキハキしないことはダメとかね、そんな表現です。あんたすぐひねくれるからママ嫌なの、嘘をつく子は嫌いになってくると存在の否定になりますから、嘘をつくことは嫌いね、そんな感じです。だから何々ちゃん好きとか無条件ね、お金なんかいくらかかってもいいんだ、お前が治ることが先決なんだよ、誰が何と言ったってママはあなたを信じてますよっていうのは、これもう存在です。いい大学に入れても入れなくても関係ないの、あなたはパパとママの大事な娘なのよっていうようなやつが、まあサンプルですね。お前には何のいいところもない、あんたなんか生まれてけへんかったらよかったの、よう言いますよね、橋の下で拾ってきたって、言われました、言われた。誰が言った？え？近所のスーパーで卵買ってきてくれました。近所のスーパーで卵買ってきてくれましたって言われたって。え？そうなの？あまりやつに買ってきてくれました。親子で受けてたらおもろいですよ。あんたこんなん言うたかって覚えてへんかったりとか、全然大人は冗談で言うたりとかするんですけれども、橋の人で拾ってきたとかねっていうのは存在の否定になるから、結構強烈な意思決断をするか分かりますね。ね、で、そういうことが分かってきたら、これお母さんが悪いとかそういうなんじゃない、自分が変わるためにはそういうことが分かってきたら何ができるかというと、再決断できるんです。決め直せる。再決断できるんですね。いや違う違う、私はもっとこうやって、そんなことができますので、それが希望なんですけども、お前には何のいいところもない、あんたなんか生まれてこなかった方が良かったのに死んじまい出てうせよとかね、そんなことが書いてありますけれども、こういったのがサンプルかなと思います。で、そんな中でちょっと実習をやってみようと思いますので、ちょっとこうこの辺に集まって5人